三蔵法師ってご存知でしょ、三蔵法師。三蔵法師、ね、三蔵法師は、ほら、天竺行かれましてね、うんうん、あの、お経を取ってきて、そうそう、で、いろいろ、私たちの今日のね、うん、生活にまでも影響を与えてくださった方ですよね。うんうんうん、まあ、その、持ち帰られたのは大般若経、うん、というですか、うんね、その中にその般若心経があったりですかね。うんうんうん、で、その行くのは、中国から天竺まで行ったのは、西遊記の中に書かれていますよね。うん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 、あとその中に、まあ、あの孫悟空とか、うん、なんだ、八海とかね。猪八海。猪八海と、沙悟浄、うん、3人の弟子がお供して、うん、あの先生をというかお師匠様を助けながら行ったわけね、うん、そうですね。それが西遊記、うん、で、お経を取って中国に帰ったのは何と言います？うん、帰ったの、うん、帰ったのわからないですね。ないのよ。ないないだからわかんないですよ。だから三蔵法師が、天竺から中国に帰る旅を描いたものはないんですよ。うんうん、そして行くの時はあるんですよね。そう、行くのはあるんですよね、西遊記だから。うん、うん、で帰ってくるのはないんですよ。本当は東遊記、東に遊ぶ記なんだろうけど、うんうん、それはないんですよ。うんうん、なので、うんうん、寂しいなと、うん、この私が、うん、作曲したんだよ。作曲したの。ぜひ聞きたいですね。聞きます、うん、ね。で、書いてくるわけですけれども、うん、一番最初にやっぱり孫悟空が先に書いてくるんですよ。あの人は足が速いから、うん、パーッと飛んできて、パッと書いてきて、うん、で、西安の都にこうたどり着いたわけ。うん、パッと降りたら、あの人々がこう普通の生活をしてるわけ。うん、誰かが立ち止まって、あんた孫悟空じゃないか。うん、そうだとか言ってさ、おいらが三蔵法師守って天竺まで行ってきたぞ、うん、つってね。で、もう彼は、もうすぐそこまで来たらみんなに知らせろと、うん。で、みんなが、おい、三蔵法師帰ってきたぞって言って、町中の人たちが、なんだそうだったのかってこうやってることが多いってさ、とエプロンで手をふわふきながらさ、来るわけ。うんうん、で、道端にさ、列をなしてさ、うん、どこだどこだ、今や遅しとか、首を長くしてこう見るわけ。うんうん、果たしてそういう遠いところから馬にまたがった三蔵法師がトコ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 と近くまで来たわけよ。うおーってみんなが感動しちゃって、お帰りなさいっつって、三蔵法師、どうもどうもって、いやないか。で、帰って行って、で、対岸と西安にある大きな狩りの塔と書くんですけどね、対岸塔にこもって、翻訳お経のね、うん、翻訳の作業に従事し始めるわけ、うん、ね。そして、うん、そのまあ来る日も来る日も来る夜も来る夜もね、昼夜なく働いたわけ、うんうん、その働きのまあ甲斐があって、あのインドから持ち帰ったお経が、うん、中国で広めて、うん、で強いては日本にも伝わってきて、うんうん、あの私たちの生活の、ね、にも浸透させた仏教の教えがね、うん、根付いたことになるんですよね、うんうんうん、で、まあ、話はそれなんですけど、曲は最初はね孫悟空ですよ、うん、孫悟空だから飛び跳ねるわけ、うん、
うまいでしょ。いい曲ですね。いい曲でしょ、うんね、この人が作ったんですよ。孫悟空ね。孫悟空帰ってきた、うん、で自慢話してるうちに三蔵法師が帰ってきて、うん、人々がこう手と手を合わせてね、うん、ご苦労さんでしたって言って、うん、で三蔵法師が対岸島にこもって荷物を下ろしてその経を広げて梵字ですよね、うん、それを中国語に翻訳する、うんね、それがその対岸島にこもって翻訳作業に没頭する三蔵法師の曲です。次はこの三蔵法師が努力された甲斐があって我々のねにその仏教が教わることができるようになったっていうのを描いた曲ですね。ありがとうございます。よく、ね、あの弾きますよね。ね、よく弾きますね。よくね、何も見ないでよくできますね。